ついにこの日がやってきたかーっていう感じです。この頭の部分とか面白いよなー。どうも皆様こんにちはでございます。黒猫チャンネルの黒猫です。ありがとうございます。ふんふん、皆様ご機嫌うるわしゅうでございます。いかがお過ごしでしょうか。このブリードルームなんですけど、今ですね20度ぐらいに保ちたいんですけど、夜はね冷房にするとやっぱ寒くて暖房なんですけど、昼はね暖房だとね温度がオーバーしちゃうんで今冷房かけてるんですよ。まあ、そんな感じで結構ね温度設定が難しい時期に入ってきました。まあ春が近づいてきたってことですよね。そろそろね各地で桜が咲くんじゃないかなと思います。花見なんかね最近行ってないので、今年はちょっとね花見に行きたいなと思いますけどね。花見をするついでに昆虫を探すという感じなんですけど、やった！チラッチラッじゃーん。はい、スプーンを持ってるということはね、今日はスプーンを使う作業、つまり掘り出しをやります。そうですね、1年以上待ったかな、うん、1年ちょい待った感じですかね。ついにこの日がやってきたかーっていう感じです。はい、何を掘るんだという話なんですけど、あれですよ、僕が愛してやまないあのカブトムシ、あれを掘り出したいと思います。さあ、じゃあ出てきてもらいましょう。ガシッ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 。1年ぶりにこの子たちに会えるかなと思うとね、もうワクワクしますね。歌いたいぐらいです。どんな歌ってなっちゃうんですけど、あれですよ、会いたかった会いたかったってやつですね。あんな感じです。気持ちはねハッピーな感じなんですね。この子たち、僕が愛してやまないあのカブトムシですって言ったらもうわかるかなと思うんですけど、はい、四つ星ひなかぶとちゃんたちです。ついに今年の子たちが羽化して1ヶ月経過してきましたので、ちょっくら掘ってみようかなと思います。まだ休眠期間中なんですけどね。はい、掘った後でゆっくり休んでもらおうかなというところですかね。はい、ということでこの子たち今日は掘り出していきたいと思います。うん、とりあえず4頭だけね。オスメスの比率なんかもすごく気になるわけですが、どうなんでしょう。ではでは、今日もね頑張って掘り出しやっちゃいましょう。ほっ、久しぶりにあの子たちに会えるわけですね。今年は大きい子が出てくるかなね。45ミリまではいってるのかな。うん、なんでもうちょっと大きいのが今年は狙いです。46ミリ、7ミリ、そのあたりがね狙えたらすごいかなと思いますけど、今回はちょっとね工夫しようと思いまして、洋室をね少し残す形で掘ろうかなと思います。このあたりなんですよ。はい、繋がりましたね。ちょっとそこに繋がってるんですね。お、サナギの皮が出てきた。ここにおりますね。よし、綺麗に浮かしてる。は、これどっちだろう。これはメスちゃんかな。そんな感じじゃないでしょうか。お、ブラッキーのメスちゃんですね。はい、あー元気です。元気元気。よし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 。はい、一頭目こんな子です。あーいいですね、元気な子が出てきた。ブラッキーメスちゃん、どうでしょう。いいんじゃないかなと思います。はい、ちょっとサイズ測ってですね、でまた洋室の方帰っていただきたいなと思います。はい、ゼロ表示にしましてサイズ測りたいと思います。こんな感じで、はい、こんな感じです。この子なんですけど 30.9 ミリありますね。なかなか大きい子だと思いますね。
休眠期間中なんでね、ちょっとまたこの洋室の方に入って休んでいただこうかなと思います。次はこちら行きましょう。洋室の位置はこの辺りですね。洋室の位置しっかり覚えといてと。はい、行きますよ。ちょっとコバエルがね湧いてたのかな、死骸ですけど。よし、出ました。これオスっぽい。お、立派な子じゃない。おお、これはかなりでかそうです。よし、綺麗に浮かしてますね。おお、なかなか立派、40は超えたんじゃないか。立派な子だ。ほら、おお、いい、いや、いい、いい子生まれてますよ。はい、この子どうでしょう。いや、いいなー、最高だな。さあ、じゃあ大きさ測りましょう。さあ、立派に威嚇してます。元気な子、40はあると思いますけどね、力強いです。よし、このまま、お、来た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 。はい、 40.8、 40超えております。やったねー。さあ、次はこちら掘っていきましょう。こっちはオスかなメスかな、気になるところです。わあ、やっぱりちょっとコバエルが湧いてたのね。でもあのボトルの中で死んでおります。はい、長いことボトル入ってたらね、こんな感じでコバエルも倒せるということで。洋室はね、そこの方ですね。はい、つながりました。洋室、できるだけ洋室を残しつつ出してみましょう。ほっ、でか、これオスだわ。ちょっとさっきのやつよりでかいんじゃないかな、そんな感じがする。よし、羽化は綺麗にしている。わ、綺麗な体。あれですね、ピンクちゃんというかこう肌色ちゃん、うん、あのいい感じです。褐色もじゃないオレンジタイプの子です。かわいい、角も長い。さあ、じゃあね、サイズ測ってみましょうよ。ところで言いましたっけ、さっきの子ね、41ミリ普通にありましたね。はい、行きましょう。この子、まあまあのサイズだと思いますけど。暴れないで。よし、いいよ、おとなしいよ。おっ、このもか。結構でかいですね。そうですね、一応、はい、一応42ということで、あの角度によってはというか、なんかもうちょっとこう体シュッと伸ばしたらね、43超えそうな感じではあります。この子かなり綺麗なんじゃないかな。すごいいいな、可愛いです。久しぶりだな。ではでは、本日今日ラストの掘り出しをします。ね、これはね、ここにいる感じですね。この辺。はい、行きましょう。さあ、つながりました。できるだけ崩さずに。オスかメスか？ん？こんな子です。じゃーん。おー、ブラッキー。綺麗な子じゃないですか。ね。かわいい。かわいいサイズ。さあ、最後サイズ測りましょう。はい、ちっちゃい感じですね。メスちゃんはこんな感じで測りましょう。あー、でもすごい抵抗してくる。さすが。このままだね。この子28ですね。かわいい、かわいいサイズです。3じゃないんだ。かわいいなぁ。よく見たらね、この子ね、ほぼブラックなんですよ。この胸のあたりがね。これはこれでね、結構珍しい感じです。必ずこう、オレンジの部分とかちょっと出てきたりするんですけど、これだけ黒いのはなかなか出てこないかな。
と思いますね。はい。ブラッキーな子とブラッキーな子で、ブラッキーな子が出てきたのは出てきた感じだとは思うんですけど、絶対ブラックが出るとは限らないんですよね。同じ血統でも、オレンジ色が出てきたりとか、いろいろするんでね。ここまでブラックってなかなかいい感じじゃないかなと、個人的には思いますけど、どうでしょう？お疲れ様です。今日浮かした子をちょっと見ながらお別れいたしましょう。はい、どうでしょう。この子いいんじゃないかな？ね、オレンジな感じで、体もすごく綺麗にできてます。四つ星はね、これからどんどん浮かしてくるので、まあ随時掘り出しなりね、しながら、出品とかもしながら行きたいなと思います。はい、どうでしょう。まあ今年も100頭とは言わないんですけど、まあ、そうね、50ぐらいには増えたかなという感じですかね。まあなんでまあ20ペアぐらいは販売しちゃいたいかなと思ってます。ね、どうでしょう。なかなかいいんじゃないか。かっこいいですね。かっこかわいい。この頭の部分とか面白いよな。最高ですね。はい、じゃあ今日はね、これでお別れしましょう。あ、あのね、四つ星ね、そうそうそう、こうやってこう、自分を大きく見せて威嚇するんですよ。こんな感じで。ガーってね。クマみたいでしょ？面白いでしょ？はい、ということでね、本当にお別れしましょう。どうもありがとうございました。またよかったらコメントで感想お願いします。黒猫チャンネルの黒猫でした。バイバイ！いやー、すごいね。柔道家みたい。